ますよ。はい。はい。後ろも当たって。女性の方は何ていうのかブローチでもないしなんか。で耳の前と後ろに、いわゆる針の線が繊維の。ここまでしか行かない。私でももっとバー開いてこういう部分を刺激して金箔もだいぶ落ちますので、できるだけちょっと絞り込んで、こういう形で、まあしっかりやることがあるんかな。さっきあれ。まあまあ